ピリックは死の陰脚の一つ。古代ギリシア詩やラテン語誌などの古典詩ではピュリキオスと呼ばれる。二つのアクセントの弱い音節からなるアルフレッド・テニスンはピリックとスポンデーを頻繁に使った。以下、その例である。二番目の行のウェンザ・アンドザ、三番目の行のル・アンドがピリックである。ピリックは単独では死に使われない。 単調な効果を生むからであるハリーラッシュ a handbook of terms for discussing poetry エメリーユニバーシティデパートメント of english last access 20ディセンバー2006リズムメーターアンドスカンションメイドイージーリバーデールスクールラストアクセスト20ディセンバー2006ありがとうございます